東京ドームからお伝えしてまいります。北海道日本ハムファイターズ対埼玉西武ライオンズのゲームです。解説は里崎智也さん、赤星憲広さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。赤星さん、今日のゲームどの選手がキーマンになりそうですか？そうですね、クリーンアップが両チームともいいですから、やはり2番の役割が大きくなってきますよね。なるほど、つなぎの2番注目です。さあ、そしてバッターボックスには秋山が入ります。さあ、なおもピンチの場面で満塁となっています。向こうの攻撃がいい流れになりつつあるんで、ここで断ち切りたいですね。なるほど、そうですね。ジャストミート、取ってアウト。まあここで攻撃の流れを切っておきたいところなんですよね。ただここからが大事ですからね。無失点のまま切り抜けたいですね。うん、そうですよね。さあ、この場面で打席には4番の山川が入っています。膝元へ曲げてきましたが外れます。このピンチ空振り三振に切って取りました。バッテリー三振でなんとかこのピンチを切り抜けました。先制のチャンスがあったライオンズですが、そのチャンスを生かせませんでした。0対0同点です。日本ハムファイターズがなんと劇的なサヨナラで勝利しました。延長でのサヨナラゲームとなりました。赤星さん、試合を決めたバッター最高の気分なんでしょうね。いやー、これはなかなか味わえない最高の瞬間なんですよね。そうでしょうね。本当に素晴らしい表情をしています。勝ったファイターズ、サヨナラ勝ちという劇的な勝利をものにしました。一方のライオンズですが、痛い敗戦となってしまいました。ご覧のように今日のゲームはファイターズが見事勝利を収めています。今日の解説は里崎智也さん、赤星憲広さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。この辺りで東京ドームから失礼いたします。